はひとえに地域の皆様、ご先輩方、ライオンズ関係の皆様のご支援とご協力の賜物であります。これからもメンバー一人一人が意義ある奉仕を実感できるクラブとしてお互いに支え合いながら楽しみながらそして真摯に地域社会と向き合ってまいります。